台風には一つ一つ名前がついているのをご存知ですか？実は日本が勝手につけているわけではないんです。台風の名前は日本を含む14のアジア諸国や地域があらかじめ提出した140個のリストから順番に付けられていきます。例えば冠、鳩、ヤギなど日本が提出したのは星座の名前、他の国からは花や動物の名前も多く、同じリストを繰り返し使う仕組みになっています。ただし大きな被害を出した台風の名前は二度と使われず、新しい名前に差し替えられるんです。